した。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、すいません、お忙しい時にありがとうございました。またなんか、そうですね、また。すごいものを見せていただけるかもしれないですね。はい、期待して、はい、楽しみにしてよろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。森先生、今年農家の皆さんやっぱりすごく心配しながら栽培された年でしたよね。農家、今まで経験したことがないようなすごい雨だったんですけども、それで先ほど農家言われたように